石井二郎がどうやって石井二郎になったのかを知りたい。いつカタカナになったのか。いやそう、まあそれもそうなんやけども、そもそもゲームクリエイターになろうって決めてたのか、それともやっぱうちらの時ってやっぱ漫画が一番だったんで、私は漫画家になりたいって、アニメが好き、映画が好きで、途中からやっぱゲームもってなってきたわけど、石井二郎のその辺のルーツってどうなってんの？いや、もともとは中学から高校にかけてもうとにかくアニメをギガントを俺が飛ばすもう一度みたいな。わかるわ。同じやん言うてることみたいな。とにかくギガントなんですよ。ヤマトの地底から出てくるシーンの次にのインパクトはギガントだったんで、なんかねいろいろ重ねて消えちゃったんですけど、でそれを思ってて、ただ高1の時にこれ良くないんですけど、色気づいたんです。なるほど。アニメ持ってへんぞちょっと。それがねいけないのはね、アニメ業界も良くない。うるせえやつだとマクロスが来たんです。その頃か。そうなんですよ。男の子から見てる、これ見てるのちょっと未来少年コナンとかいいんですよ。もうサンリオのアニメとかねガンガン押せるんですよ。シリウスの伝説とかもデートムービーとしてシリウスの伝説で、あとユニコ、もうそこら辺のサンリオのアニメ、これディズニー日本のアニメ超えるよみたいな、こうカルチャーな感じで話してたのが、マクロスちょっと恥ずかしいなとか、確かにあの頃のうるせえもそう、うるせえちょっと恥ずかしいなと思って、ちょっとどうしようかなと思ってたら、アイドル映画ブームですよ。原田知世さんにやられましてね、実写だと。なるほど。これが実写だと。俺が原田知世の次回作を撮るんだと。もうギガントを描くのを諦めて、原田知世の次回作を俺が撮るんだということで8ミリカメラを親に買ってもらって。なるほど。そっからもうそういうことをやってたら、まあろくなねってその20代にはなれずで、まあ大学になかなか行けず、まあいろいろ親とあったんですけどね。で医者になれみたいな話急になってで無理、僕ギガンとかハーレとかしかないんで選択肢みたいな。すごい二択やな。そう僕はオタクにおいてはエリートだって言ったら、エリートというのは俺のようなものを言うんだって言って、大学教授の父親から言われた。その通りでございます。その通りでございますが、今は間違ってないよ、天国のお父さん、本当に。確かに今は間違ってないよ、僕はオタクでエリートだよ今っていう。まあそういう中でやっていって、自分でお金貯めて大学行こうと思ってるんですよ。でまあ例えば大阪芸大とか、専門学校でもいいからとか自分のお金貯めようと思って、でバイト始めようと思ってパラッと当時のアルバイトニュースを見たら、データウエストっていう会社が求人広告、アルバイトの求人広告をしてて、シナリオ作画募集って書いてあるんですよ。シナリオ作画全部ですよねみたいな。いやほんで確かに。これ僕行って、僕はだからシナリオはちょっとやっぱり自信あったよ。まず絵はその時当時は自信があったんで、絵描けます、キャラもメカも描けます、もうギガントもハートも描けますってなんだったらちょっとポリシー違うけどリンミーメンも描けますよみたいな、ちょっと恥ずかしくてもいい、もう仕事やからみたいなって言ったら、もういいねって言って。シナリオも書けない、なんとか書けます、じゃあシナリオも書いて絵も書いて、ディレクションもしてみたいな、アルバイトですけどみたいな。いや本当だよ。はあみたいな。それがクリエイティブスタートで。へえ。ありますよ。見してもうそれめっちゃ気になる。これね、もうちょっとこれ一回置いとこうこっち。これ作品歴1986から1992。すげえ。こういうポートフォリオを作ってんのね。もうね、マッキントッシュすごいなって感じです。当時のその会社でマック使えてる職務経歴書がバッてあって、最初のやつがシナリオライターおよびイラストレーター、これ使用書企画書、これデータウェイトさん復活したんだったら今から作るのやってやりますこれ見てください。うわーすげえ。これ、ね、プログラマーの人に私たち頑張って作ってくださいねって言って、全部手書き画面のレイアウトまで手書きだ。うわすげえこれ。うわこれいきなりアルバイトで19歳でアルバイトニュース見てきた子に書かせるってどういうことですか。いやすげえ。どういうことですかって書いてたら引きましたけどね、相手。いやでしょうね。当時これねできなかったですよ、技術が足らない。あそうなんだ。でこれできないから、他の書いてもっと簡単なのって言われて、もっと簡単なのって言われて渡されたのゲームブックだったんですね。ゲームブックみたいに分岐するの書いて、で作ったのがイミテーションシティっていうんですね。これが小島秀夫に先駆けてブレードランナーをファクって作った。スナッチャーより先なんだ。もちろんスナッチャー。小島秀夫さんのデビューより先ですから
これもね全イラスト石井二郎ですからねこれ。あ、そうなの。そうそうすごいですよスペース。うわー、たまんねえ俺。スペースコロニーちゃんと島3号型これあれですよねポリスノーツでしたっけ。ああ、そうだそうだ。うわー、すげえところどころこうアップルシード入ってるのがね、わかる。そうアップルシードね。アップもう白正宗さん好きでねえ、あの頃そうやった。うわー、すげえ。なんかヒント集とかワープロで売ったヒント集が入ってますから。はい。すごい。こういうのをねこれそれをアルバイトで作ったこれやってたわけじゃないですか。作ったんですこれね。すごいな、いきなり。じゃあもうこれ言うと初監督作品みたいなもんじゃない。そうでもね、やっぱり思う通りは作れなくて。ああ、そうなんだ。やっぱりシナリオと、やっぱりそのいろいろこう変えるっていうのがあって、当時やっぱデザインとか漫画好きで、このデザインとかすごく気に入ってるんですよね。ちょっとかっこいいじゃないですか。こうタイポグラフィーが好きで、でこういうデザインをしたかったんですけど、パッケージがねこれ僕の絵じゃないんですよこれ。ちょっとね違う人なんかねマットな感じがね。そうなんですよ。でこれ書き換えられちゃって、ああ、そうなんだ。なんかこういう絵がいいって言って、僕こういうちょっと絶対こっちの方が良かったけどな。キャラクターでおしゃれ系に行きたかったんですけど、浜田省吾とかのジはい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 ャケットデザインみたいなのじゃなくて英語のコピーとか考えてもらって当時の彼女にでね作ったんですけどね、却下されてこれになって、で初めてこう職場で泣いた。ああ、まあけどそれ確かにショックやな。僕の作品じゃない、これは僕の作品じゃないってパッケージがあって、それでそれが何歳の頃。19歳。19デビュー。19デビュー。これね渡辺美里にね張り合おうと思ってたんですよ。渡辺美里が19歳で初の2枚組っていうのを、まあ、すごくその宣伝に使ってて、かっこええな19歳で俺も19歳でデビューしてやると思って頑張ってしてるやん。これでも19歳で経験して、その時に PC のこの88とかだと1枚の絵を出すのに線を引いて色を塗るっていう、そういう時代だったんで、もともと僕は映像派だったんで、ファミコンとかはもっと早かったのがあったんですけど、やっぱりちょっとこのデータウエストさんはそのなんかエンジンとかがそういうちょっと遅かったんですよ、絵描くので。それがねすごい悔しかったのと、パッケージが違ったっていうので、もう二度とゲームは作らないと思って。そうなんだ。パッケージの件がショックなのは分かるけど、そこだけじゃなかったのね。やりたいことができないで、やっぱ映画的な演出ができないで、やっぱり自分のやりたい演出ができないので、やっぱり作らないと思って、すごい昇進で落ち込んで、でどうしようかなと思った時に、このパッケージデザインがやっぱすごいやっぱりキーで、何かというと自分でこれデザインできたら、自分でデザインしてやれたからいけたなと思って、それでリクルートに入ってデザインの勉強を始めたんです。デザインに行くんだ。